っとうねっといで。おさげじゃない。おさげ。なんか俺は今日釣れるって言ってる。うねっとるとこにイカっておるんかな。そもそも。そうそう。釣りたい。行く？移動。あと一回。うわー最悪。魚にやられた。タコシじゃない？めっちゃガリガリに取ったもんガンガンガンってじゃあサゴシやおう。ガツガツガツって。多分サゴシやよ、サゴシ。サゴシやな。めっちゃ食っとった今。あれにした方がいい、ルアー。ルアーの方がいいかも。こっちに投げとった。お、シュシおュ潜っとったんや。おお、やったカッサーやカッサ潜っとったんや。ー。へえ。一つ目の穴やじ。二つ目。二つ目か。ちょっとブラグに持ってこうかな。なんでもう釣れたよ。釣れるな。サゴさんでした。えい。バイバイ。これさ、いっぱいおるんじゃん。そこに。おお、来た。おお、赤い。赤いね。サゴさんでした。いっぱいおるんじゃん。あ、釣ってる。釣ってるやんね。テトラの方がいいじゃん。え、テトラの方がいいか。おるんやね。おったね。あ、めっしかもでけえな。フグも混在しとるんか。お、でかっ。おお、あ、でもそうでもない。そうでもない。なんか聞こえる。え、なんか食ってるこいつ。食っとっけ。何食っとらん。ああ、なんかゴリリリースしてくれ。うわ、めっぱいおる。さっき2匹倒したのに蘇生したんか。あれ銀ポもうないな。結構根がかかるわ。カサーゴさんが追ってきとったわ。さらばじゃ。
潜られた。やっぱ潜られるけど。で切れたらもうブラクリになる。最悪や。出てこんかな。まあ頑張れば出せば。あ、お、来た。けどバレた。そういうことか。あれ、餌ない。穴いっぱいあるけ。良さそうな穴あるけ。当たらんな。ここここここ穴ある？あるある。あそこ結構ここじゃない、もうちょっと。こっち？ここ。あ、当たってる。お、来た。あ、なんで曲がんない。曲がんない。来た。お、いいサイズ。いやー、微妙なんやってな。このサイズばっかなんやってな。唐揚げとかなら。唐揚げにはちょうどいいんだけどな。刺身サイズ。そう。これだとリリースなんだってな。嘘でしょ。やった。よっ。当たる。来た。銀ポが落ちていきました。来た。それはいいんじゃない？やっぱこれぐらいなんやって。もうちょっとない。もうちょっとなんやけどな。釣れた？ソイ？黒ソイやろ。ソイか。おお。おお。全部このサイズやよね。あれ切れとる？待った。どこがいい？ここやな。ここが。ああ、大丈夫や。出てきた。どうしてもリリースサイズ。ここのやつはさ、なんか6割にはサイズ全然。
さっきよりでかいよ。おおおお、うまい。ちょっとずつ返しが上がってきてる。上がった。なんかちょっとサイズ上がった。若干どんだけおらんやん。赤いね。めっちゃちっちゃくなった。サイズダウンしてくんやけど。お、日当たり。日当たり。ここ何匹おらんおお、日当たりだった。うん。さすがにもうおらんで。でも今当たったよ。こいつがおるってこと、こいつが釣れたってことはラストかな。さすがにもうおらん。あっちやな。ここはもうダメ。あっちや。ここは微妙やな。穴釣りマイスターに渡ってる。ないね。うん。ラスト1匹釣ったら終わりにしよう。ダメだ。やってみる。当たった？おお。そうなんやって。おお。これ持って帰れる。持って帰る？アイナメ。でかいやん。でかい。いいじゃん。アイナメ？これアイナメ。アイナメあったっけこっち？こっちはアイナメじゃない？そうだっけ？アイナメって何やったっけ？違うのやっと釣れた。引いた。イカが釣れれば最高や。イカが釣れんかってんな。そう、それが心残りやわ。あんだけ釣れたイカが
こんなに釣れなくなるなんて。ファクトリーこちらがくじめの煮付けでございます。うん。もうめっちゃコラーゲンありそうじゃない？皮厚いの確か。そう。結構ね、身もしっかりしてるやろ。うん。いただきます。どうぞ。うん。お、皮めっちゃプルプルしてる。うん。美味しい。美味しいね。うん。そうか。うん。うん。よく味が染み込んでて美味しいですよ。あ、うまっ。